this.気づかれねえように一撃で射抜いてやる。 わしらを侮りおって獲物の扱いぐらい思って身動きもできんとは。
族の次はあやかしか。もうおしまいじゃ。貫き果てた侍の後、何時に一時の力添えをなさむ。来た気を斬新にて満たせば気は共鳴し常世を打ち払わぬ。ああなんてこった、お前の腹ん中には。誰かこの地獄を終わらせてくれ。賊もあやかしも切り伏せるとは、お主何者なんじゃ。お願いじゃ、命だけは。そうじゃ、こいつをやるから見逃してくれ。もう何にも残っちゃいねえ、わしらを巻き込まんでくれ。もう何もThank you.
け。猫か？すねにまとわりつきおって。王族どもにどうか天罰を。
危なかったな。もう少しであやかしになっちまうとこだ。うお、すっげえな。と。ほら、拾うもん拾ったら、こっちに来てくれ。待ってたぞ。あの文読んでくれたんだろ。俺は藤吉郎、お前の名は。ヒデか。よし、じゃあヒデの字な。呼びやすいだろ。知恵を頼りに霊石を売り歩く俺には
いつしか猿が取り付いた。お前はあやかしを倒すあやかしだけど、宿っている魂は紛れもなく人だ。俺たちはきっといい相棒になれるはず。下船だとか汎用だとか、そんな世評は笑い飛ばせ。一緒になりやがってでっかい夢を見てやろう。さあ、どうする？よし、どうせ行くとこないんだろ。来いよ。しかしすっげえな、あんなごついので、喋れないのはなんかわけが？あ、すまん。ま、いろいろあるわね。俺の集めてる霊石には大きな力があってな。異国じゃアムリタとも呼ばれ、国の戦を決めちまうほどなんだとか。今や日の本は力がものを言う戦乱の世。戦のたびにこいつが飛ぶように売れるってわけよ。だがこのご時世、あやかしや野党がおって命がいくつあっても足らん。そこで腕っぷしの立つお前みたいなやつを探してたってわけだ。まずは俺が上得意にしてるお客に会いに行こう。付き合ってくれるだろ、秀の字。
デノジン、さっさと霊石を集めて早めに引き上げよう。ここで待ってるからな。そうだ、もし困ったことになったら